お父さん仕事終わったって。自分であらいな、風が結構来るんですよ。うん。ルンルン中行っちゃったよ。あら。ルンルン自分で入っていったんね。もう涼しいね、この中は。ルンルン涼しいね。ここがいいの。あ気持ちいいね、涼しいね。な、もうここに寝てな。風が